私の名前はアーネス My ト・ name サ is ト。 Ernest Soto. 英国から日本に通訳として来日し、外交官に昇進した。When I visited Okuniko for the first time, immediately I fell in love with this view of the mountains and the lake. I bought and built this resort villa in 1896. 1896年にこの場所に別荘を建てた。Oh, is it time for 11s? Tea break. I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my scones with jam and clotted cream. You can see it in my actions when I eat. That I am an Englishman in Nikko. Manners make the man, as someone said. Bloody hell! It's not totally my day. It takes a man to suffer clumsiness and smile. Be yourself no matter what occurs. After all, I am not an Englishman in Nikko. というわけで、生粋のイングリッシュマンごっこの茶番はこれくらいにしておこう。ここは英国大使館別荘記念公園の元英国大使館の館内である。12月から3月末までの冬の間は休館だが、4月になって開館しても、遊覧船をはじめいろいろな施設が冬季休業中なので混雑していない。9時開館の9時にこの日の一番の入館客となる。こんにちは、おはようございます。この時期いいのは、中禅寺湖の向こうにそびえる白根山の山々が雪で覆われていて、景色の色にアクセントを添えていることだろう。ふと、戸の上隅に目をやると西14と書いてあるのが目に留まる。引き戸の出し入れする順番だとスタッフさんが教えてくれる。どうやって引き戸を収納するか見せてくれるという。おお、すごいすごい。これも朝一番に来館した特権と言えよう。タイ、ウルグアイ、モロッコの駐在を経て12年ぶりに駐日特命全権公使として日本に戻ってきたアーネスト・サトウは1896年、中禅寺湖と白根山の見えるこの地に別荘を建てた。中禅寺湖に向かって解き放たれた元別荘は圧巻の眺めである。朝一でイングリッシュブレックファストを食べに2階に来れば、一番眺めのいい特等席でスコーンと紅茶をいただけるのだ。ただ注意すべきは4月中だけ月曜日が閉館ということと、南4番クラシックというこの喫茶部は施設開館から1時間遅れの10時から開店ということだろう。在日英国大使館シェフの監修を受けたスコーンの紅茶セットがいただける。このティーポットとカップ操作は160年以上受け継がれる伝統技術銅板印刷によって生み出される素朴で温かい風合いが特徴の英国老舗ブランドのバーレー。この柄は今では入手困難であろう
ブルーアジアティックフェザンツ。カップとソーサーで一脚6000円弱といったところか。棚に飾られている皿とティーカップはデザインから判断すると、おそらくエインズレイ。こちらは正規代理店で一脚1万円以上。私はベルガモットの香ばしい香りのアールグレイを注文。非日常のティータイムを味わえること受け合いだ。明治後期、大正時代から英国大使館の別荘として2008年まで使用されていたが、2010年に栃木県に無償譲渡されたのを機会に、旧英国大使館別荘公園として2016年から公開されている。2階の廊下を何気なしに通過していたのだが、ここに2つの気になる絵がある。2つともレプリカではあるが、オリジナルは栃木県立美術館所蔵作品だ。一つはターナーのタンバリンを持つ女。イギリスの画家といえばまずターナーの名前が挙がるくらい重要な絵描きで、その自然の光や空気を切り取ったかのような描写は、その30年後に起こる印象派の先駆け、と私は思うし、そういう議論は絶えない。そして、もう一つが右下に着物を着た女性たちが描かれているチャールズ・ワーグマンの海岸風景である。ワーグマンはアーネスト・佐藤同様幕末期に画家、漫画家、記者として来日し、日本最初の漫画雑誌ジャパンパンチを創刊した。これは巨流外国人向けの雑誌で、本国の風刺漫画雑誌パンチを模したものである。風刺漫画やデザイン業界の業界用語としてのポンチへのポンチはこのパンチから来ている。無論、平凡パンチのパンチもこれに由来している。ちなみに、ワーグマンは1891年に亡くなり横浜外人墓地に葬られているので、この佐藤の別荘の完成は見ていない。私は、ここに来る前、恥ずかしながらアーネスト佐藤は正直全然知らなかった。佐藤という名からして、どうせジョン万次郎的な漂流で拾われたバックグラウンドで、イギリスから通訳として祖国凱旋した日本人だろうという見当違いな認識であった。彼は政治家ではなかったので、歴史教科書には出てこないだろうが、実はこの人なしに、大政奉還や日英同盟は語れないし、この人なくして奥日光の今日はなかったと言って過言ではない。佐藤という姓は実は、北東ドイツにザトウという村があるくらいで、彼の父親デイビッド・佐藤はドイツ北東部ビスマール出身というのがウィキペディアの説明にある。S の文字の後ろに母音があると標準ドイツ語では、ゾーリンゲン、ザルツブルクのように濁音で発音されるので、ザトウとなる。イギリス相手の貿易商だったが、ナポレオンの大陸封鎖で貿易に打撃を受け、一家はラトビアのリガに移住。そして1825年、24歳の時ロンドンに移住。ロンドン島近くのジューリー通りで金融業を営む。教会で知り合った非国教徒のメイソン家の長女と結婚し、アーネスト・佐藤は三男として生まれる。兄弟の中で一番優秀で、ケンブリッジ大学に行けるほどの秀才だったが、当時階級差別が厳しく、非国教徒だったため、宗教に寛容だったユニバーシティ・カレッジ・ロンドンに16歳で入学。オリファント著作、エルギン教の中国・日本への使節記と、ペリー提督の日本遠征記を在学中に読んだことがきっかけで日本に興味を持ち、外務省の日本通訳生募集に首席合格して、1862年、若干19歳で来日。と、ここまでバックグラウンドを調べたところで、ピーンときた。19世紀ラトビアのリガは、ロシアから移住してくるユダヤ人の中心地であったこと。ロンドンのジューリー通りは、
イギリスの最も古いユダヤ人街の一つであったこと。そこで金融業を営んでいたこと。宗教上の理由でケンブリッジを諦め、ロンドン大学に進学したこと。飛び級、首席で卒業、首席で合格という優秀さ。母方のメイソン家も、非国教徒となれば、ユダヤ、フリーメイソンという単語が見え隠れする。トーマス・グラバーとのつながりも線でつながる。と、イマジネーションは膨らむが、想像の域を出ないのでこの辺にしておこう。佐藤という姓が日本人に馴染みやすく、日本人との交流に大きなメリットとなった、と本人も語っており、日本名佐藤愛之助と名乗っていた。書家の高斎丹山に師事し、唐用書道、草書の読み書きを会得し、雅号、青山を与えられる。草書体の読解は、幕府との書簡や条約の翻訳に大いに役立った。令和口語辞典の編纂にも携わっている。アーネスト佐藤と奥日光のつながりは、時代の転換期だったと言えよう。8世紀後半に正道上人が日光を開山して以来、日光は修験道の修行の場としての宗教的影響力のみならず、政治的影響力をずっと保持していたが、明治維新では、神道中心国家を目指す明治政府により、日光は急速に求心力を失ってしまう。そんな中、1872年に日光を訪れた佐藤は英字新聞に日光紹介記事を掲載。1874年には英語ガイドブック、日光ガイドを出版。その後も精力的に日本を旅行し、次々と日本旅行ガイドブックを出版した。すると徐々に奥日光へ訪れる人の数が増え、駐在する外国人の外交官たちの格好の避暑地として人気を高めていく。グラバー邸で知られるトーマス・グラバーも日光の虜になり、釣り好きの彼は1893年に中禅寺湖畔に別荘を建てていた。佐藤も3年遅れで1896年に湖畔に別荘を建てる。それがこの建物というわけだ。設計にあたっては、鹿鳴館設計にも携わった英国人ジョサイア・コンダーのアドバイスを受けているらしい。1902年にグラバーらによって中禅寺湖にブルックトラウトが放流されたが、その年の大水害で実際は全滅。2年後再び放流して定着。以来奥日光はフライフィッシングの聖地となっている。日本にここにしかいないレイクトラウトというのがいるそうで、釣り上げる難易度はものすごく高いのだが、聖地を目指して釣り人が各地からやってくる。中禅寺湖の無料駐車場の8割くらいは、早朝から釣り人の車で埋まると言って過言ではないだろう。館内の資料室を見ていると、この別荘完成時には、旅行家、気候作家で有名なイザベラ・バードが1月ほどこの別荘に滞在しているのがわかる。講談社出版のイザベラ・バード、日本紀行が図書館にあったので借りてきた。上巻の130ページあたりから日光の記述がある。金谷ホテルの前身である金谷カッテージインに滞在したこと、東照宮など彼女の秀逸なスケッチで当時の様子が目に浮かぶようである。外交以外では研究者としても佐藤は多くの著作物を残している。日記の数も47冊にも上る。その日記の中で OK という隠語を用いて書かれている人物がいる。これは籍こそ入っていないが、事実婚の日本人妻武田兼のことである。そして家族のことは富士見町という隠語が使われた。
富士見町というのは佐藤が家族のために購入した旧旗本屋敷のあった場所で、現在法政大学と靖国神社の間の富士見坂に記念碑が建っている。なぜ隠語を使って家族の存在を隠したか、なぜ籍を入れなかったか、諸説あるが、佐藤家は代々隠れユダヤ教徒だったのでは、と私は睨んでいる。ユダヤ教では、異教徒との結婚を基本的には認めてなかったはずだ。佐藤の両親が表向きはルター派というゴリゴリのプロテスタントなのに、彼はイタリア旅行中カトリックであるヤソ会の文献を収集したというのもおかしな話だ。あくまで個人の妄想なので、ここでは深掘りはしないでおこう。佐藤は1871年に武田兼を妻とし、3人の子を設けた。不幸にも長女は幼くして病死している。次男は登山好きな父の影響で植物学者、登山家になった武田久義で、初代日本山岳協会会長であり、尾瀬の保護に尽力したことから、尾瀬の父と呼ばれている。そもそも、父のアーネスト佐藤と登山の関わりはとても深い。彼は1874年にウィリアム・ゴーランドらと共に、ピッケルを使った日本初の近代登山を六甲山で行っている。ちなみにゴーランドは古墳研究の父としても有名だが、日本アルプスの名付け親であり、外国人初の槍ヶ岳登頂者だ。さらに佐藤の上司ラザフォード・オールコック初代駐日公使は、富士山に登った最初の外国人である。イギリス人は山を見ると血が騒ぐのかもしれない。世界最高峰エベレストに初登頂成功したヒラリー卿もイギリス人である。ところで、長男、栄太郎は表舞台には登場しないが、英国留学目指すも結核を患い、療養のためアメリカへ移住。そこで現地の女性と結婚。農業に従事し、天才の生産者として暮らしたらしい。天才、それはダジャレでも何でもなく、そう、砂糖の原料の一つ砂糖大根のことである。ここにボート用のハンドウィンチがあるということは、この木のデッキは英国大使館のボート用の桟橋だったのだろう。右曲がりはイギリス大使館別荘の桟橋。左曲がりのはお隣のイタリア大使館別荘の桟橋だ。マイ桟橋付き別荘。震え上がるほどのハイソでセレブな言葉の響きに一瞬めまいを禁じ得ない。イタリア大使館の別荘は世界大恐慌の1年前、1928年に建てられた。建てるのが 1,2 年遅れていたら、大不況下でこの別荘が建てられたかはわからない。ずっと大使館の別荘として使われ、1997年に栃木県が買い取り、復元整備を経て2000年から一般公開が始まる。杉川張りの市松模様や縞模様はジェノアのサンマッテオ教会を彷彿とさせ、さすがイタリアンデザインだ、うんうんとうなずいていたのだが、実際はチェコ出身の帰化アメリカ人建築家アントニン・ライマン、アメリカ名アントニン・レーモンドの設計ということなので、イタリアンデザインとは言えない。1回と2回ございますので、ご自由にご覧いただくことになりましたが、その方もご自由にお持ちいただいて大丈夫ですか？そうですか。日本に多くのモダニズム建築の作品を残していて、杉並区の東京女子大の礼拝堂は彼の設計だそうだ。テラス側に雪が残るのはテラス側が日に当たらず温度が低いからで、英国別荘もそうだが、避暑を目的とした別荘だからだろう。
この時ふと佐藤の別荘とイタリア大使館の別荘の決定的違いに気づいてしまった。イタリアのインナーテラスからの景色はカーテンや窓、樹木によって遮られる。一方、佐藤の別荘は遮るものを極力削っているのに気づく。そこからの景色はまるで誘われたかのように、いつの間にか物思いにふけってしまう自分に気づくという、そんな景色だ。ああ、この感じはどこか既視感がある。そうだ、京都の龍安寺の石庭だ。文献で確認したわけではないが、これはもう間違いない。アーネスト佐藤は禅寺の庭の宇宙観に着想を得て、自分の別荘に取り込んでいるはずである。この感じは、例えば京都東山円徳院の庭。書道や能にも通じていた佐藤である。禅寺の庭にも造形が深かったであろうことは想像に難くない。書斎や展示室で博物館色の強い英国大使館の別荘に比べると、こちらは暖炉や食卓、寝室が展示されていて生活感のある別荘が垣間見られる。これらはリチャード地のりの食器だろうか。2階は4つの部屋のうち3つが公開されており、湖側に窓のある寝室が当時の様子をうかがわせている。クローゼットも日本の押し入れ感があって面白い。押し入れも窓も引き戸になっているところに和風っぽさが感じられる。離れの福邸の建物は大使館スタッフ用だったのだろうか。国際避暑地歴史館として展示物があるが、著作権が絡んでいるらしいので撮影禁止だ。暖炉と部屋の内装だけ撮影した。それではもう一つの湖畔施設、中禅寺湖畔ボートハウスに行ってみよう。このボートハウスは進駐軍の保養施設要請に応えて、アメリカのリゾートボートハウスをモデルに1947年に中禅寺湖金谷ホテルの付帯設備として建設されたものである。
まずは中禅寺湖のまばゆい湖面を堪能しつつ、ヨットマンたちの気分で喉を潤そう。厳密に言えば国際避暑地として大使館や外国人別荘でにぎわった時代と、戦後に建てられたこのボートハウスの時代背景は別である。開花にフライフィッシングの釣り人たちの目指す魚が見られる。ヨットやボートに興じる大人たちの少年の頃のような隠れ家といった感じだ。栃木県林務部自然環境課による日光活性化対策事業の一環で、日光自然博物館の建設を皮切りに、中禅寺湖畔周回線歩道の整備の中で、老朽化したボートハウスを復元補修して2002年に無料休憩施設としてオープン。二良山神社中宮祠の大鳥居に夕日が傾く頃、中禅寺湖はまだフライフィッシングに興じる大人たちが、まるでまだまだ遊び足りない少年のように、紅に染まる光の中で時を忘れて没頭している。
そしてやがてその紅の湖面は夜の帳が降りてくる前に最後のグラデーションで私の目を楽しませてくれるのだ。ご視聴ありがとうございました。面白いと感じていただけたらよろしければチャンネル登録、そしていいねボタンを押していただくと動画作成の励みになります。